回はプレミアリーグのビッグシックスを対象に主力選手のリーグの出場時間を比較し、どのクラブが最も主力に依存しているのかを調べてみた。なお、対象となる主力選手についてはポジションに関係なく、各クラブの出場時間上位11人が対象。そして比較方法はその11人の平均出場時間から算出することとする。まずはビッグシックスの中で最も不本意な8位でフィニッシュしたマンチェスターユナイテッドだが、フィールドプレイヤーで最も出場時間が長いのがヤロートで3174分。そして上位11人の平均出場時間が2358分。ちなみに30試合以上出場している選手は7人いる。次に6位でシーズンを終えたチェルシーは平均出場時間が2387分。わずかにユナイテッドを上回っているが、出場時間が3000分を超えた選手はギャラガーのみだった。そして5位で終えたスパーズだが、こちらは平均出場時間が2552分と前述の2チームよりも多く、30試合超えの選手は7人。そして対象となる11人が全員出場時間が2000分を超えていた。続いて3位で終盤まで優勝争いを演じたリバプールは、平均出場時間が2269分で3000分超えはファンダイク1人のみ。おそらく主力のジョタ、アーノルド、ロバートソン、コナテ、アリソンなの離脱が平均を下げた要因で、エリオット、ガクコらが30試合以上出場しているにもかかわらず、出場時間は1500分前後しかないことも大きな要因かと思われる。惜しくも優勝を逃し、2位で終えたアーセナルだが、平均出場時間は2690分で30試合超えの選手は驚異の10人。しかもライスとサリバは全試合に出場してしまっている。ここまで紹介した中でもダントツで主力に依存しており、来季にそのしわ寄せが来るのではないかと心配になる数値となった。最後に優勝したシティだが、平均出場時間は2596分で30試合超えの選手は10人とアーセナルに次ぐ数値となったが、なんと主力選手で3000分を超えた選手は1人もいなかった。つまり主力にある程度依存はしつつも、主力への負担を一定数に抑えていたことは明らかだ。ロドリへの負担が大きいイメージはあるが、それでも3000分は超えていない。このあたりのコントロールが安定した強さの秘訣なのだろう。そして以下が平均出場時間が多いチームのランク順になる。1位アーセナル、2位マンチェスターシティ、3位トッテナム、4位チェルシー、5位マンチェスターユナイテッド、6位リバプール。今回の算出方法だけで見ればアーセナルが最もブラックで、意外にもリバプールが最もホワイトであったことが発覚した。ただ裏を返せば、アーセナルやシティは主力の離脱者を極力抑え、リバプールやユナイテッドは特に最終ラインの離脱者が多く、メディカルのマネジメントがうまくいかなかったのかもしれない。しかし主力の出場時間が少ないクラブほど新戦力や若手の出場機会が増えたため、来季や今後への展望が楽しみではある。そしてサリバ、ナイス、マガレン、ウーデ、坂戸、彼の効かない選手が多すぎるアーセナルが来季どうなるのか見逃せない。